こんにちは。今回は寺垣美希さんのラルゲットセーターを編みます。今ねまだ糸が決まっていなくて、とりあえず必ず使用する糸はこちらです。この糸はフースさんで購入したルルという糸です。1コーン 100g 巻きの 600m、 色がピンクベージュ色で、モヘア 22% にレーヨン 45%、 ナイロンが 33% です。で2コーン買っているので 200g で、両方で 1200m になります。この糸に引き揃えようと思って、だるまさんのウールモヘアの色番がこっちの黒が7番でこっちの白が1番です。このねルルちゃんとこの白と黒どちらかの糸を引き揃えて編みます。最初はねこの白がいいかなって思ったんですけど、こっちの黒でもこの黒のウールモヘアのふわふわからこのルルのピンク色がチラチラ見えたら可愛いんじゃないかなって思って、ちょっと迷っていて試し編みをしてみます。今回もリッケを使って編んでいきます。こっちの黒い方がどんな感じになるのか気になるので、先にこっちを試し編みしてみます。試し編みしてみたんですけど、どっちも可愛くないですか？どうしよう。皆さんだったらどっちにしますか？このねルルちゃんの在庫があったら追加してどっちもね編みたいところなんですけど、さっきフースさんのオンラインショップを見たらこのルルちゃんもうね品切れになっていました。だから両方編むっていうのはできないので、どっちかに決めなきゃいけない。どうしよう。でも黒にしたい。クロミちゃんカラーの黒にします。でゲージ指定通りの針の号数で編んでいて、横ゲージが 0.5 目違いますね。私が編んだ方がゲージ的には小さくなっています。1個号数を上げるのもいいかもしれないけど、どうしようかな。1個号数を上げて編むか、このまま編んで希望の指定のサイズより1つ大きいサイズを編むか、どっちかっていう感じなんですけど、でも目数を多く編みたくないので1個号数を上げてみます。はい、針の号数を1号大きくして US9 号に変えました。ではキャストオンしていきます。そういえばどのサイズで編むか全然考えてなかったサンプルサイズのゆとり感を見ると、サイズ2で編んでみます。はい、作り目ができたんですけども、このね途中で糸端が足りなくなってしまって途中から継ぎ足しました。モヘアなので作り目のところだけど糸継ぎ足してここ糸始末してもまあ目立たないかなと思って足しちゃいました。で輪にして編んでいく。今の時間は11日の23時27分です。
昨日まではここまで編めました。今日はねまだ一目も編んでなくて、編み物をね全然してなくて、なので今からちょっとだけ寝るまで編みます。このウールモヘアは今2玉目を使い始めたところです。で、着分足りないのでダルマストアで追加購入しようと思って、ダルマストアだと 50g 巻きのものがあるので、それを3玉購入すれば多分足りる感じなんですけど、で3玉だとねこの値段で送料無料になるまで追加で購入しようかなって迷っていて、まだ購入できていません。最近出ただるまさんの雑誌みたいな本、このランカリモンっていうこれなんですけど、これもね気になっていて、でもこの本をね購入した方の意見というか感想をネットでねいろいろ見てたら、思ったより物足りないっていう意見とかあって、なのでね買おうかずっと迷っていたんですけど、送料無料になるまでこれも追加で買ってみようかな。でもこの一冊を追加してもまだ送料無料にはならないんですよね。なんか追加で糸を買うか、それともキットもね可愛いのいっぱいあるんですけれども、でも今回は送料かかってもいいからウールモヘアだけ買うことにします。黒の 50g を3玉で、配送料が660円ですね。購入しました。1月11日の夜に購入して、いつ届くのかな。このペースだと2、3日中に届かないとすぐにね編み進められないので、早く届いてほしいんですが、まあでも他にも編むものがあるので気長に待ちます。あ、そういえば今日ね予約していた本が届いて、じゃーん、楽天で注文していた本が届きました。この本は編み物とはね関係ないんですけど、手芸系ということでちょっと紹介してみます。で、去年からね予約開始された時にすぐにね予約して、でやっと届きました。じゃーん、かわいい。この本は倉橋玲さんの不思議の国のクロスステッチという本です。倉橋玲さんは絵本作家でイラストレーターの方なんですけれども、このね倉橋玲さんのイラストの記事とか手芸屋さんに売っているので、それでねよく見ていて、で気になって SNS のアカウントとかフォローして、でもうすっかりファンになって、でクロスステッチ、これは倉橋玲さんのイラストをクロスステッチで作ることができるっていうので、もうね可愛いので買ってしまいました。で、あったなんか予約特典で、じゃーん、見て可愛い、あ、逆さまでした。はい、これはシールかな、ステッカーシールです。1枚ずつペラって剥がせる感じじゃなくて、全部ねつながっていて、自分でハサミで切って使うタイプのやつですね。これシールになってるんだよね。あ、シールでしたで、このシールは楽天ブックスの限定特典で、多分予約した人にいただけるっていうやつです。でもこれはねもうシールとして使うのはもったいないので、額を買って飾ろうかなと思います。こういうところに
最初の方に元のイラストが全部ね載っていて、どれも可愛くて、でこれは大きめの作品から小さいモチーフで作れるようなものも載っています。あとクロスステッチの図案だけじゃなくて小物の作り方なんかも載っています。巾着とフリルトートバッグとミニトートバッグの作り方も載っています。とってもね可愛いので、この本から小さいものでもいいので一つぐらいねクロスステッチ作ってみたいなと思っています。はい、で編み物に関係ないんですけど紹介してみました。もうちょっとだけ編んでから今日は寝ようと思います。ウルモヘア 20g 巻き5玉を使い切りました。で今袖分けが終わって身ごろを下に伸ばしているところです。ルルはまだね1コーン目を使っていて、もう1個の使ってない方と比べるとこれくらい減りました。だるまさんでね追加したウールモヘアはまだね発送されてないみたい で今日は1月12日でちょっと一旦中断して、また追加のウールモヘアが届いたら編もうと思います。